林岳人、西武へトレードで古巣復帰。西武は29日、巨人、若林岳人外野手を金銭トレードで獲得したと発表した。若林は24年シーズン以来の西武復帰となる。右投げ右打ちの外野手で、駒大から2020年のラフト4位で西武に入団。24年途中に松原聖也とのトレードで巨人に移籍。プロ6年目の今季は21試合に出場して打率1割7分9厘、5安打の成績で、打点とホームランはない。なんかで戻っててくさ。おかえりくん、打つ方はなんとかします。巨人でもそこそこ活躍してなかった？安倍晋之助時代はまあまあ使われてたよな。巨人は枠分けたかったからまあわかるけど、西武は今更いるのかこれ。長谷川が怪我したのが効いてそうやな。レンタル制度で草。怪我しなきゃ一軍にいられたろうにな。よりによってこの季節に西武とか嫌がらせやん。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録、高評価をお願いします。